大丈夫だ。なんともなってないぞ。どうして謝るのだ？だって僕なんだか勘違いしちゃったみたいで。勘違い？一体何を勘違いしたというのだ？だってその岡部さんがすごく優しいこと言ってくれて、なんていうかとってもいい雰囲気だったから、僕きりそのやだ、なんだか一人で舞い上がっちゃって恥ずかしいです。なあルカ子よ。一つ聞いてもいいか？はい。俺とお前はどういう関係だ？え？岡部さん。違う、そうじゃない。今のは、そう、確認しておきたかっただけだ。ルカ子と俺が今どういう関係なのかをお前の口から。僕の口から？そうだ。岡部さん、
キーはすまなかったな。いえ、僕の方こそびっくりしちゃって。さっきも言ったが、あの時のあれは俺の右腕に秘められし能力が暴走しようとしたせいで起きたことだ。決して妙な気を起こしたわけではないから、その辺勘違いするんじゃないぞ。そういえばそうでしたね。ごめんなさい。あ、いや、分かってくれればいいのだが。今日はサミダレは持っていないのか。ごめんなさい、今日は家に置いてきてしまいました。あ、でも毎日ちゃんと素振りはしています。本当です。
おい、ルカ子。なんだか怖いです。え？僕、最近ずっと苦しかったんです。岡部さんと一緒にいて、岡部さんの顔を見て、岡部さんと話をして、その時はすごく楽しいんだけど、その後一人になるとすごく寂しくて、岡部さんのこと考えるとどうしてかわからないけど苦しくて、でもそれがなぜなのか僕にはずっとわからなくて、だけど岡部さんが僕のこと好きって言ってくれたあの日に分かったんです。僕も岡部さんのことずっと好きだったんだって。そのことが分かって僕の心にあった苦しさは消えました。だけど今度は怖くなっちゃいました。岡部さん、僕怖いんです。岡部さんが僕のことを好きでいてくれる、そのことが幸せすぎて怖いんです。今日は送ってくれてありがとうございました。あ、いや、このくらいお安いご用だ。ルカ子、あの、岡部さん、僕、その、ふつつか者ですが、よろしくお願いします。どうしたのだ、いきなり。あ、こ
んだか不安になっちゃって。不安？はい、本当はここ何日間かのことは嘘で、明日になったら全部なかったことになるんじゃないかって。ルカ子、自分でも分かってるんです、変なこと言ってるなって。何考えてるんだろうって。でも考えないようにしようと思えば思うほど考えちゃって。声がすると思ったらやっぱり帰っていたんだね。あ、お父さん。君も一緒だったんですね。どうも。京馬さんは僕を送ってくれたんです。それはわざわざすみません。いえ。ルカからいろいろと聞いていますよ。え、いろいろというと？だと聞いて私も喜んでいたんですよ。まあ少し頼りない子ではありますが、王院君がついているなら安心でしょう。これからも部下のことよろしくお願いしますよ。岡部さん、さっき言ったこと忘れてください。さっき言ったこと？その全部嘘なんじゃないかって言ったことです。Thank you.
そのことか。それなら心配することはない。これは嘘なんかではなく現実だ。この鳳凰院教魔が保証してやっているのだ。安心するがいい。岡部さん、そういえばルカ、もうあの話はしたのかい？あ、ううん、それは今日はもう。なんだ、結局言っていないのか。あの話とはなんだ？いえね、ルカと来たら今日こそは鳳凰院くんをデートに誘うんだと朝から息巻いていたものでしてね。デート？俺とルカ子がですか？ほらお父さん、おか、京馬さんにもきっと迷惑だし、今日はもう。迷惑？まさか鳳凰院くん、君迷惑だと思っているのですか？え？ですから、うちのルカとデートするのが迷惑だと、そう考えているのですか？いや、俺はそんなこと一言も。迷惑なのですか？あ、とんでもない！むしろすぐにでも行きたいくらいです！ほら、言っただろう。付き合っている者同士がデートするのに、迷惑だなんて思うはずがない。ねえ、鳳凰院くん。もちろんです。よかった。そういうわけだから、早速明日にでも行ってきなさい。明日ですか？ええ、善は急げと言いますし。それとも鳳凰院君には何か用事でもあるのですか？用事というわけではないですが、いろいろと都合も。では、うちのルカよりも優先しなければならない都合があると？いえ、明日は一日暇をしています。だそうだ。よかったね、ルカ。はい、あの、岡部さん、明日はよろしくお願いします。Thank you.